皆さんこんにちは、ケンダ MTuber です。今日は珍しくライド動画ではなくて久々に、このガレージからの配信です。なんでね今日、ここで動画を撮ってるかっていうと、実はね皆さんに報告がございます。私ケンダ MTuber はずっとこちらロッキーマウンテンのグラウラー40でハードテルで頑張ってきましたが、長く息子のスタンプジャンパーを借りていました。私はようやくですね自分自身のフルサスバイクを注文することになりました。イエーイ。っていうかね、注文したのは昨日なんですけどね、ちょっと届くまでにはまだ時間かかりそうなんですね。そこでですねちょっと皆さんにクイズです。今からお見せするこれまでお届けした試乗動画の中に今回注文したバイクが一つ含まれています。一体そのバイクはどの車種でしょうか。では今から私がライドしてきてね、試乗したバイクを4つに絞りましたので、その振り返りからいきたいと思います。では行ってみましょう。朝のイビルレコニング、じゃあちょっと下りのイビルを堪能させてもらいます。いや、むっちゃいいっすわ。むっちゃいい。腰なりました。めっちゃ安心感ある。はい、じゃあ一回乗ってます。じゃあ次乗させてください。これレバーの位置、適当にこれで回してください。アウトきた。いや最高っすね。めちゃくちゃ乗りやすい、これめっちゃいいバイク。あかんってそれはちょっといきなり、いやいやいや、それはちょっと僕が乗ってるイメージをなく試乗するという新たなコンセプト。いやいやいや、ちょっといきなりは、いやーこれちょっと緊張すんな。だって七四三もまだ1回ぐらいしか乗ってないでしょ。いやーちょっといただきます。おお、乗りやすい。わ、これもエルに感じへんな。軽快やな、これも。
早っこれも結構キビキビ回れるタイプですね。キビキビ回るでしょ。うん、びっくりしたL だよねって感じ。やっぱこれやっぱマレットのせいなんかな。そうですよね。直進ずば抜けて安定してて思いのほか曲がるすごいバイクや。コメンサルかっこええし速いし、これ今度勝負谷で乗ってみてください。これ絶対に本領発揮するわ勝負谷。いやこれゲレンデトレイルどこでも行ける感じやね。どうですかね。いやマジで分かんないですけどね。ちょっと羨ましいんだけど。ええなあ。パピオモデルトルク。試してみます。L サイズだけど全然起きた感じね。これうお、これ乗りやすい。やー下り系はこのバイクほんまに、高速でもものすごく安定してる。はい、皆さんいかがだったでしょうか。今見ていただいた4車種です。一つはイービルレコニング、これはアシさんの愛車を試乗させていただきました。そして2台目がですね、福井から来ていただいたセメヤさんがですね、乗っておられたロッキーマウンテンの、アルティチュードですね。そして3台目がですね、74さんが乗っているコメンサルのメタ SX、 そして4台目がファビオさんの愛車であるキャニオンのトルクです。この中で私が欲しい、これは買おうと決心した一台があるわけなんですね。もしもうお気づきの方はですね、ぜひコメント欄にですね、きっとこのバイクだろうってことでコメントいただけると嬉しいと思います。また納車されたらですね、開封の儀ということでその動画を紹介したいと思いますので、ぜひお楽しみに。ちなみにですね、その発注した注文したバイクので、ね、使う想定としては、冬場はですねトレイルも使えてですね、そしてシーズンではゲレンデでかなり今の自分の持っている速度域でも楽しんで遊べるバイクっていうことなんですね。まあ、そもそもね、なぜ、フルサスが欲しいなと思ったかっていうと、ゲレンデでですね、これから遠征をね息子と一緒にしていく中で、息子はもうフルサス、こちらおかげさまでねスタンプジャンパー、今使えますので、まあ、安全に楽しく、下れるんですけども、そうなるとね私は、去年に続いてこのハードテールのですねグラウラーでまた富士見とかね富士天ということで、楽しむわけなんですけども、もちろんそれでも全然いいんですが、最近ですねかなり練習した成果で、速度域がですね、まあ、非常に上がってきた感覚があるんですよね。でそうなると今度怪我とかのね心配が出てくるわけで、なるべく安全かつ今の速度域をなるべくねキープしていきたいなということで、下り系のフルサスっていうのを、まあ、購入するということに、したわけなんですね。なのでグラグラが悪いとかじゃなくて、グラグラの速度域ではちょっと危なくなってきたっていうところまで達してきたっていうのがね答えなんです。さて、それでヒントだいぶ分かりましたかね。はい、ということで納車楽しみにしてくださいね。今回ニューバイクの注文にあたりまして、かなりですねご協力いただいた仲間の皆さんにですね改めて感謝したいと思います。試乗させていただいた、アシさんですね、そしてセメヤさん、そして、ナナヨさん、ファビオさん、
この4名の皆さん、そしてですね団長の、サンタクルーズ50手もですねもちろん試乗させていただいたんですけども、今回はね29インチのバイクのみということで、除外させていただきました。まずはね感謝申し上げます。ありがとうございました。